はい、藤子でーす。玉留めの仕方。人差し指と親指で端っこをつかんで、人差し指にぐるぐる2、3回巻きつけます。そして親指を先の方に、こすり合わせて、この穴を取っていき、で、ここですね、ここを押さえて、で、引っ張る。と、ちょっと不格好になりましたが、玉留めができました。で、これはぬいぐるみなので、ボタンに足をつける必要はないんですが、洋服を作るときに、ボタンを使う場合には足をつけてあげてください。で、足っていうのは一旦外に針を出して、で、ボタンの周りをぐるぐると3回ぐらい糸を巻きつけます。そしてまた裏側に針を通して、はい、玉留めです。玉留めは針の周りに糸を何度か回して、で、またこの先っぽを押さえて、引っ張る。この時も慌てないでゆっくり引っ張ってあげると失敗しにくいです。ここに気持ち隙間を空けることで、こう重なった部分の布の厚みのことを考えて、洋服を作るときはこんな風に足をつけてあげてください。